プロレスリング柴田三條。え、柴田さん。柴田さん、柴田さんですよね。え、握手してください。お前ら柴田のファンのくせに本物と偽物見分けられなかったんだね。こんなって瞬間もう間違えて恥ずかしかったわね。何なんか間違えたの。おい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 、クリポン、なんかちょっと気に食わんわ。ちょっと管理サルフ、お前ら怖いのか、逃げるのか。逃げねえよな。全然やっとるわって感じ。かかってこいよ、悔しかったらかかってこい。はい、どうもこんにちは。今から彼らと会って直接対決してきます。で、話し合いの結果5番勝負で決着をつけることになったんだけど、まず5番勝負1本目が、柔道対決で、2本目漢字書き取り対決、3本目変顔対決、4本目酒飲み対決となっています。あ、そして最後5本目がプロレス対決です。以上で決着をつけたいと思います。それでは行ってきます。5番勝負1本目から3本目までの内容はクリポンチャンネルをチェック。現在クリポン2勝偽柴田後がない。果たして4本目酒飲み対決はどうなるのか。5番勝負4本目酒飲み対決。やったるぜ。本日使う酒はジンになります。これを注いでいって酒に飲めなくなった方が。まだまだ、もうやばい。まだまだ、俺はもうやばい。酒飲み対決になんとか勝利。現在2対2。さあ、果たして勝負の行方は。よし、よ。ああ、なんかぐったりしてるはずよ。おい、おいおい、おい、行きます。行きますか。何言ってた。じゃあ最近負けたんで、あの2人で行きますか。イメージしますか。気持ちよ、気持ちよ。こっちもっす。おい、おい、おい。ちょっと
こっちは仕事っすね。そうやったら普通にファンでやってもいいかなって思うんですけど、ファンでシャイザーおいシャイザーやったらいい。試合続行不可能よって、プロレス対決はクリッポンの勝利ってことで、5番勝負の結果3対2でクリッポンチームの勝ちです。シャえ、約束通り、罰ゲームとして、クリポンの宣伝をします。広大、堀田、智也、ハルト4人が繰り広げるあれやこれや大冒険です。チャンネル登録してあげてください。俺あれ酒飲んでなかったら負けてねえからな。